皆さんこんにちは、今回は起業する前に知っておきたい税金の話シリーズ交際費になります。交際費っていうのはですね、一般的にはまあ接待費と言った方が分かりやすいんじゃないかなっていうふうに思います。まあ、ただですね、交際費っていうのは必ずしも接待だけとは限りません。っていうのは何か物を買ってプレゼントしてあげるというのも交際費に該当するからです。で、これもその接待っていうことに関してあまりいい印象を持っていない方も多いかもしれません。まあ、実際ね、ニュースになったりしますよね。だいたいその公務員とか政治家の人がなんか悪いことするときっていうのは勝手に税金使って、無意味な接待をしたとかっていうようなことが問題になってます。まあ、これも正直かなり難しい問題ですね。政治とかもやっぱり人間関係で動いていくわけですから、やはり多少の接待とかっていうのは私は認められるべきなのかなと思わなくはないです。ただやはりそれがですね、一般の庶民感覚から見たときに、どうこうして贅沢なものだったりした場合にかなな場合はやはり問題になりますよね。でもやっぱり難しいのは、じゃあね、アメリカとかイタリアとかね、外国の首脳を日本に招いてね、その一般の庶民が行くようなお店に連れて行ってそれでいいんかっていう話ですよ。まあ、要はそのね、吉野家とか連れてってそれでね、トランプ大統領喜ぶんかっていう、そういう話ですから、まあ、このあたりも非常に難しい問題です。ただオーナー社長に関して言えば、これはもう際限がありません。自分が使いたいお金は全部交際費として落とすことができます。使いたいお金全部っていうのは、そう、誰かと一緒にご飯行ったりとか、誰かと一緒にキャバクラ行ったとか、誰かと一緒にゴルフしたとか、誰かと一緒に遊園地行ったとか、それから何かプレゼントしてあげたとか、こういったものは全て交際費に該当します。なぜならば、やはり会社経営をする上で人間関係を円滑にしなければいけないからです。まあ、これも私本当に会社経営やってて思いますけど、男は金で話がつきます。正直な話、不満があったとしても金さえちゃんと払っとけば安定したパフォーマンスを発揮してくれます。女性はそうはいかないです。女性の機嫌を損ねたらもうお金で話がつかないです。お金払ってても、もう女性の機嫌を損ねてしまったらもうなかなかうまくいかないです。まあね、逆の言い方をしたら、ちゃんと大切に扱って気分よく仕事さえしてもらえてれば、ある程度金額が低くても一生懸命仕事してくれるってことなのかもしれないですが、まあ、別に私も人権非ケチ郎なんて思ってませんから、別にそんなことも考えてないですけど、もしかしたらそうなのかもしれません。まあ、いずれにしてもですね、相手が男であれ女であれ人間には心がありますから、やはりその人間関係を円滑にするためにですね、交際費というのは必ず必要になります。例えばですね、一緒に仕事をしてくれてる人と一緒に、まあ、何か打ち合わせをしましょうと。で、その打ち合わせをするときにちょうどお昼時だったとしましょう。で、そのお昼時に一緒にご飯に行きました。で、そのお金を、まあ、例えばね、うちの会社の副社長って私の一個下なんですけど、その一個下の子に出さすわけにはいかんでしょう。だから全部私がお金出すわけですけど、でもそこでやってるのは、まあ、仕事の打ち合わせだったりするわけですよ。あ、ちなみに仕事の打ち合わせとして明確に経費として落とすには、会議費という名目で落とすこともあります。例えば一緒にサイゼリアに行って、サイゼリアで仕事の話をしましたと。でそしたら会議費という名目でサイゼリアで払ったお金を落とすこともあります。けどそうじゃなかったとしても、まあ、普通に仕事終わって一緒にじゃあご飯行こうってなって、一緒にご飯食べました。でそのお金を全部私が払いました。これは交際費で落とすことができます。これはもう当然ですよね。だってそれはもう完全に事業に関係がある話ですから、事業に関係があるというか、一緒に仕事してくれてる人を丁重に扱わないとなかなか事業というのはうまくいかないわけでしょ。まあ、これもね、やっぱりその何やろ、世の中でパワハラとかありますけど、まあ、パワハラもね、ケースバイケースなんで全部がそうとは言えないですけど、私はやっぱりパワハラする人っていうのは基本的に一つのことが分かってなくて、それは一緒に仕事する人を丁重に扱わないとなかなかうまくいかないということです。確かに表面上は自分の方が権力を持ってたら言うこと聞かせるっていうことはできるんですけど、ただやっぱり心の底から会社のために仕事をしたいと思ってもらおうと思ったら、やっぱり相手を丁重に扱わないとなかなか一生懸命仕事っていうのはやってくれませんから、だからそうなってくると当然交際費っていうのは必要になってくるんですね。でこの交際費っていうのは社会通念上認められる範囲っていうのが結構広いです。
例えば私なんかは基本的にはそのキャバクラとかも行かないし、お酒も飲まないし、ゴルフもしないし、ほとんど何もしないんですけど、でも社会通念上は一緒にキャバクラに行くとかっていうのは全然交際費の範囲として認められます。だから例えば私がそのね、副社長と一緒にキャバクラ行ったら全然交際費として落とせます。まあ、多分ですけど、ソープランドとかでも落とせるんじゃないかなっていうふうに思います。だ結構認められる範囲が広いんですね。で、それから、まあ、今はその一緒に何かをするっていう、まあ、いわゆる接待費というやつですね、接待費というのも交際費に入ってくるんですけれども、一緒に時を過ごさなくても物をプレゼントするっていうのももちろん交際費に含まれてきます。で、例えばですね、最近の出来事で言ったら、一緒に仕事してくださってる、ね、方がいらっしゃるんですけど、まあ、その息子さんが誕生日だったんで、その息子さんに誕生日プレゼントを贈りました。これも交際費に計上することができます。それからうちの副社長最近結婚式やって、まあ、私ケニアにいたんで結婚式行けなかったんですけど、まあ、Amazon で花束を贈りました。これも交際費に当たります。それから、まあ、何名かのお客様にですね、こう、まあ、入浴剤を送らせていただいたりとか、まあ、風邪をひいたという情報が入れば、まあ、サプリメントを送らせていただいたりとか、それから何ですかね、それ何を送らせて、あ、京都のお菓子ですね。京都のお菓子とか送らせていただいたこととかもあるんですけど、こういうのも交際費に当たります。で、商売っていうのは、それが利益につながるかつながらないかっていうのは、あまり関係がないんですね。っていうのは、そういったそのプレゼントを送らせていただいて、だからといってお客様がその次からうちの会社の商品買ってくれるとは限らないですよね。で、別に私もそういうつもりで送ってるわけではなくて、日頃の感謝の気持ちを込めて、そういったプレゼントを一部のお客様にさせていただいているんですけど、で、だけど、そういった人間関係を円滑にしておけば、実際のところは次からも商品を買ってもらえる確率というのは上がるんですね。だけどそれは約束はできないです。断言はできないです。どうなるかは分からないです。で、商売っていうのは分からないから経費として認めないって言われたらもう何もできないんですよ。広告宣伝費かけたって売り上げ上がるかどうか分からないし、店舗構えたってお客さん来るかどうか分からないじゃないですか。だから分からないと言われたら経費として計上できなくなっちゃうんですね。で、それではあまりにも実質に合ってないからということで、交際費に関してはグレーゾーンがめちゃくちゃ広いです。実質私が支払うお金はほぼ全て交際費に使うことができます。そのね、誰かとご飯行くとか、誰かと遊びに行くとか、誰かにプレゼントしたとか、そういったものは全て交際費に、当てることができます。だからこの辺がオーナー社長のうまみですね。はっきり言って普通だったらば自分の給料で行かなきゃいけないわけでしょ。会社員、会社の人とかだったら、会社からもらった給料で友達とご飯行ったりしたら全部自分の、ね、給料から払うわけじゃないですか。いや、その給料もらうときに社会保険料とかの社会保険料と税金を引かれた額が自分の元に入ってきて、その残りから払うわけですよね。でもオーナー社長の場合はそもそも友達とご飯行ったとか、友達とゴルフ行ったとか、友達に誕生日プレゼント送ったとか、そういったものを全て交際費として、計上することができるので課税の対象になりません。このあたりがオーナー社長のうまみです。ただし一つ言っておきたいのは、オーナー社長なんで会社のお金も自分のお金なんですよ。この違い分かっていただけますか？会社員が会社のお金で飲みに行ったとしましょう。それって自分のお金じゃなくて会社のお金でしょ。でもオーナー社長の場合は会社のお金で自分のお金なんですよ。だから会社のお金で誰かにプレゼント買ってあげました、それは自分のお金なんですよ。だそういう意味ではあまりうまみはないです。ただしそれを経費として計上することができるので、課税の対象にはなりません。だからいろんな人が言ってますけど、年収100万円台でかなりいい生活をしているオーナー社長さんっているんですよ。で、それはなんでかって言ったら、オーナー社長の場合は会社のお金でいろんなことができるからです。だからオーナー社長の場合はプライベートと仕事の間に明確な線引きをすることなんてもう不可能です。もう絶対無理です。私なんかもそうですよ。高校時代の後輩と一緒にご飯行って、それがそのまま仕事になったとかっていうのもありますし、まあ、うちの会社の副社長もそうなんですよ。もともと高校の陸上部で先輩後輩だったんですけど、まあ、大学卒業してからも年に数回は一緒にご飯行ったりしてたんですよ。で、そういう関係性がずっと続いてて、
俺起業するわって言って、その1年後にうちの会社に来てくれたんですね。だからそうなってくると、そのなんていうか、ずっとそうやって一緒にご飯を行ってたっていうのが今めちゃくちゃ仕事になってるわけですよね。とか2個下の後輩で今あの奈良育英っていう学校で陸上競技の先生やってるんですけど、まあ、その子と一緒にご飯行って、ね、まあ、いろんな話をする中で、あ、そんなこと考えてるんやったらうちのお客さんにも役に立つから今度よ、ね、うちのお客さんにもその話してあげてくれへんとかって言って、あの、まあ、仕事をお願いできたりするわけですよね。まあ、実際にはでもあの副業禁止なので、結局だからその外注費という形ではお金を払わずにシューズ一足プレゼントしました。でそのシューズ一足プレゼントしたのもやっぱり交際費として落としました。だから税金関係っていうのはその形式と実際の役割っていうのが違うっていうのが多々あります。で前回の話もそうですよね。店舗を構えるっていうのは実際は広告宣伝費なんだけど、勘定科目的には家賃になるっていう、まあ、そういった実質の上の働きと勘定科目が異なるっていうことは、まあ、ちょいちょいあるんですけど、まあ、そうなった時にものすごく広い範囲で認められるのは交際費なので、ぜひ覚えておいてください。で、ただその交際費として支払う時にやっぱり自分の中に一つの基準を持っておくことは一応重要なんじゃないかなというふうに思います。っていうのは、それが 100% プライベートなものなのか、それとも 1% でも事業に関わりがあることなのか、そこをなんとなくでいいから自分の中で価値観しっかり持っておくっていうことは大事なんじゃないかなっていうふうに思います。っていうのは、一緒にご飯行くってなったとしても、奥さんと一緒にご飯行った場合、交際費として認められる可能性は非常に低いです。ただし友達と一緒にご飯行ったっていうのは、その友達が今後うちの会社のお客さんになってくれるかもしれないし、今後うちと一緒に仕事をしてくれるかもしれないし、それは 1% でも可能性あるわけですよね。そういう場合は交際費で落とすことができます。だから交際費ってかなり幅広く落とせるんですけど、なんとなく自分でそのさすがにこれはあかんやろっていうような価値判断基準を持っておくことは、まあ、けじめをつけるという意味で大切なんじゃないかなというふうに思います。というわけで、今回の話は以上なんですが、現在私がパソコン1台で起業して、毎月100万円前後稼げるようになるまでに学んだことを1冊の本にまとめた情熱を金に変えろという書籍を3000円で販売しています。現在こちらの書籍の原稿データを PDF ファイルで無料でプレゼントしておりますので、お受け取りになられたい方はこの動画の概要欄の URL をクリックしてお受け取りください。それではまた次の動画でお会いしましょう。